郷重則って知ってる？日本海軍の元帥なんだって。そうだね。彼は日本の軍事力増強に貢献した偉人だよ。そうなんだ。彼は日露戦争でも活躍したんだよね。へえ、すごい人物だったんだね。彼は日本の軍備拡張にも積極的に取り組んで、海軍の現代化に大きな力を入れたんだよね。東郷重則のおかげで日本の軍事力が発展したってことか。そうだね。彼の功績は日本の軍事力を現代的なものに変えることにつながったんだろうね。